皆さんこんにちは、あずです。今日はプリンセス風椅子飾りを作っていきます。セリアで買ったインテリアリボンチャームとオーナメントを使っていきます。まずオーナメントの紐を短く切ります。グルーガンを使い接着します。次に造花を使います。茎の部分を短く切ります。造花を切り終わり、配置を決めたら接着していきます。椅子に縛ってつけたら完成。グッドボタン、チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。